いらっしゃいませ。ジム様いらっしゃい。ちゅうわけでね、2名様いらっしゃいませ。つうわけで、霧雨の森、霧雨が降る森、サメ様いらっしゃい。続きやっていきましょう。しょうしょうしょう。で、なんか、ロープを手に入れたんだよね、ロープを。ロープはどこで使うんだ？ 3 回行くのか、これなの。おう。やばい、上の階から悲鳴。あかん。おい！何やってんの？どこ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 行きゃいいの？これ。どこ？何かでこの扉を閉めないと。ロープ、ロープ、ロープ。もう、ロープ、ロープ。俺今ロープに全剣置いてるからね。おいおい、どれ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 。おい、はははえ、何かで扉を閉めないと。ロープだって。言うこと聞かんぜ。あ、ここ？ちょっと待って。ロープ。ロープがちょっと役立たずすぎる。何だったの、ロープ。ねえ、どれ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 。つか、たかだかお前、入り口からそんなに離れてないのに時間かかりすぎじゃねえ、くんの。ロープ？あ、こうやって、こうやって言うてくれ。オッケーオッケー。危ねえ、危ねえ。お。何、嫌な音。やべえ、嫌な音が来た。何これ、何これ。何、下に何かを落とせば派手な音を立てることができそうだ。ネックレスじゃね？なんだよ。絵本。ああ、こんな状況で絵本なんか読むなよ。なめぷすぎるだろ。絵本読めるのか。なめぷだろ、こんなタイミングで絵本とか。ちょっと。あ、ランプ、ランプ。あ、壊れたランプ。オッケー、オッケー、オッケー。壊れたランプ。ああ、またこれ、これ。はい。よし。お、いったいった。よし、ゴー。とりあえずあの子を見に行こう。鍵がかかって開かないよ。え、どうすりゃいいの？ガッシャーンってなったね。よくあれで行こうと思うよね、ガッシャーンってなってね。何を確信について行ったんだろう。逃げよう、もういいよ、とりあえず。もうバイバイ。は？え？どうすんの次。あ、開いてる。え？何これ。またなんか、これ難しいね、このゲームね。ん、知ってないとできないね、これね。また鍵探さない。あ、開いてる。あ、ここさっき来たところだ。なんだ。新ステージ突入かと思った。これどうすりゃいいの？ちょっとこれどうすりゃいいの？なんか、妹が騒いでいるんだけど。まあいいや。いつものこと。どこ？え？鍵かかって開いてないって言われるんだけど。ん？積んだ？ひょっとして。これ積みでしょ、完全に。どうしたらいいの、これ。は？あ、
またあそこ行くの、ひょっとして。どこだっけ、鍵いっぱいあったところあったよね。ここだっけ。困ったらここくればいいんだよな。え、お、ダイヤルロック、いきなり番号、むず、数字が教えてあげないよって、マジか。え、いきなり番号、何これ、番号、ちょっと待ってね、体勢変えるわ、ちょっと痛ってって腰が痛い、よいしょ、番号、ダイヤルロック番号だって、どうしたらいいの、わかんねえな、番号なんて書いてあるとこあった今までに。え、つか、あの子はどこ行ったわけ、あれ、何あれってなんだっけって、何それ、あ、ヒント、あれってなんだっけって、何、3桁なんでしょ、俺の誕生日とか試せないもんな、3桁じゃ。どっかに答え書いてあるべ。あのロックを解除しないことにはダメなんでしょ、でもどうせ。番号忘れたとか。なんだよ、それ。どっかに書いてあるんだべ、でも。契約書のとこ書いとけよな。あれじゃん、パスワードとかメモとかないでさ、忘れてさ、結局開けない。カレンダー？カレンダー？カレンダーとかない？カレンダー？カレンダー、カレンダー、カレンダー、カレンダーを探そう。カレンダー。カレンダーなんてないよ。本当に？カレンダー？これ何？トイレ、ひょっとして、これが。トイレはこちらの階って、これ、これ、これがトイレ。え？衝撃的。ん？あ、霧雨が降る森？テロップが間違ってる？ちょっと待ってね。霧雨が降る森。はい。よいしょと。よいしょと。カレンダー？カレンダーを探せって言われてるんだけど。カレンダーが見当たらないですね。リスナー込めでカレンダーを探せ。カレンダー？ん？玄関の右手？あ、左手？ああ。あの、トイレとか風呂とかあったところ？こっち？カレンダーなんてないよ。なんかやばそうなの？これ何これ？この黒い物体。真っ黒に焦げた料理が置いてある。左手来たけど何にもねえよ。カレンダー、うん、
開かない、開かない。積んだなこれ。いきなり積んだね。適当にやってみるか。366。2階右の鍵を手に入れた棚は、2階右の鍵の左の鍵を手に入れた場所。鍵、いいよ攻略とか見ないで。どこ、ちょっと待って、なんか親が言ってる。ちょっと待ってね。なんか違う、なんか俺の聞き間違いだった。なんか妹が俺のこと呼んでんのかなと思ったら全然それ。ちょっと一回コーラ飲まして。よしと、よしで、よいしょっと、よいよいよい。カレンダーでしょ。どっかにでも書いてあるはずなんだよね。何も入っていない。嫁様いらっしゃい。何も入っていない、何も入っていない。多分1階右の部屋、右の部屋気のせいだった。気のせいっていうか聞き間違いだった。右の部屋こっちのどっかにあるってこと。ここら辺とか、なんでここだけこれいけないんだ、気持ち悪い。ゴミとかから段ボール箱だが中はきっちり整理されている。え、右の部屋ってここでしょ。刀の鞘のようなものが置いてある。Why?俺が挑戦した証がねここに残ってるよ。違うか、なんかアイテムから割り出せないの。6名様いらっしゃいませ。なんかアイテムから割り出したりできないの俺。どこに書いてあんのこれ、番号なんて。筆記用具、筆記用具、ネックレス戻しておかなきゃ。お、イベント来た。紙切れ、古いカレンダー、日にちに丸がしてある。あったあった、これか、カレン言ってたカレンダーって。イベント来た。待って、見てないのに先に見ないと。こっち、え、6月12日だって。惜しかったね。6月12日開いた。鍵、銀の鍵だって。銀の鍵。あー、やっと進んだね。ここまで長い、気のせいじゃなかったね。どこの鍵で、あ、で、あそこの鍵か。了解了解。よくあの一瞬で鍵をしまえたよね、あの管理人は。え、違う、ここじゃないの鍵の場所。もう外行っちゃうこれ、ひょっとして。どこの鍵なのこれは。おう、ここ、あれ、外の鍵、そっちって、どっちの鍵。え、どこの鍵、あ、こっち。ああ、開いた開いた。え、何、やばい雰囲気漂ってるよ。セーブセーブ。
石ころ。あ、青い石じゃない、ひょっとして。懐かしい気がする。重すぎて持ち上げられない。だってそこ踏ん張れよ。なんえ、終わりじゃん。どうしたのこれ。持ち上げ、おお、来た。おい、来たぞ。なんかああえ、目の前の男、髪切りを差し出してきた。え？は、はい。そこには何か書かれている。え、なんか急に仲良くなった。閉館時間を過ぎています。は。警察を呼んでいます。ロビーへ。偽造と管理人です。は？どういうこと？え？はは？それでは佐久間は家まで連れて帰るので。まったく何度目だ。ここの管理人の須賀君も迷惑してるし、親御さんも心配してるぞ。一人で帰る。別に望月様で夢をかける気はない。そんなこと言っとらんだろう。反省しなさい。あ、そうだ、彼女はここに用があって訪ねてきたんだ。そうだ、遠方から来たみたいでな。駅から俺が送ってきたんだが、もう話なんてしてるわけないでしょ。お姉様は怖くてそれとかじゃないよ。本当この管理人の仕様わけわかんない。なあ、俺何これ、どういうことなの。佐久間、あ、すいません、あの話してないのは確かなんですけど、知りたいことは大体わかったので。お、そうか、何か、実は私ここの家にもともと住んでた神崎圭一郎の孫、いろいろ事情があってそれを確かめにここまで来ました。お、それは驚いた。それで君はこんな田舎まで来たのか。この家で血のつながった人なんていたんだ。え、帰ってください。いけません、帰ってください。帰れ。どうしてもこのことを知りたいんです。この前両親が交通事故で他界してしまって何もなくて、せめて関わりのあるこの場所のことを知りたいんです。何を揉めてるんだ。理由は、うわ、いじくそ悪い、帰れだって。なんで、もともとお姉さんの家の人の建物でしょ、ここ。ちょっとくらいいいじゃん。まあ、とりあえず落ち着こう。あと泊まる場所はここら辺にはないぞ。え、本当に何もない村だからな。バスもなければコンビニも民宿もないんだよ。一応村で決まった非常用の宿泊施設があるけど、それはこの資料館なの。管理人もそのこと分かってるくせに意地悪ばっか言わないでよ。まあそういうわけだ。だから君はこれに宿泊してもいいだろう。村で決まってることだな、数学。おお、数学も男でしょ。結局私はその日からこの資料館に宿泊することになった。ここの管理人さんは喋れない人のようで、彼の書くメモで意思疎通をしている。ちなみに声は聞こえるらしい。ただ私は彼にあまり歓迎されていないようだ。この資料館と村の中以外は決して出歩かないようにと強く約束された。私もある程度の心の整理がつけばすぐにでもここを出ようと思う。資料館は村の資料だけではなく、昔私の父の思い出と少しではあるが母の思い出を感じさせるものが残っていた。それに触れるたびに胸が温かくも締め付けられるような気分になる。しかしその中で疑問が生まれた。なぜ父も母もこの故郷の話をしなかったのだろうか。なぜこの地から離れたのだろうか。何か隠すようなことがあったのだろうか。長いなこれな。やっとなんかチュートリアルが終わったみたいな感じだもんな、ここまでで。雨ひどくなってきたな。そろそろ閉館時間だし一度降りよう。ここから面白くなってくるわけね。結局菅さんはいい人。あ、またいる、佐久間さん。いつもここで何をしてるの。たまに気になる本を読んだり寝てりしてるだけ。
これ全部回収しなきゃいけない感じ？じゃあいいよ。はい、全部聞いたよ。で、1階に降りてきたけどどうしたらいいんだ。どこが俺の部屋なの？いたーいたーいたー。雨、外出は罰。はい、調べ物どうですか？もう少し、まだ父と母のことで知りたいことがあって。早く終えて帰って。知らない。え？何？何？鍵を差し出してきた。どこの鍵？スペアキー、ご自由に。おお、優しい人じゃん。結局この人はヤサオだったね。ここのスペアキーじゃないのかよ。なんだよ、びっくりしたな。どこのスペアキー？あ、え、どこのスペアキー渡したのこの人。それを明確に伝えなさいよ。どこのスペアキーだよ。まだ調べてないところのスペアキーか。あ、ここね。はいはいはい。子供部屋？手作り絵本。森に行ってはいけないよ。村の森に行ってはいけないよ。小鳥お化けは子供が好きだから、一人で森に入れば食べられちゃうよ。もし一人ではなく小鳥お化けは約束をしてきて、君も友達もみんな悲しくて苦しいことをしなければいなくなるよ。お化けなんていないなんて思っちゃダメ。どんな大人の人がいないって言っても、君が子供ならお小鳥お化けは君を食べてしまう。だから絶対に森に入ってはいけないよ。おおおお、え、菅さんの作なのね、これは。ギャップ萌え。何もねえじゃんこの村。なんだよ結局この村じゃねえわ。この部屋何だったの結局。菅さんの何、絵を見に来ただけ。この回収はふざけんなよ。あ、全部開くんだ。なるほどね。スペアキーってそのマスターキーで、ね、なるほどね。あ、光ってる光ってる。何々県浅川村は古い集落である。まあなんかめんどくさいなこの読むの。すごいねこの読む量が半端じゃないね。映画並みに読まされるね。読む。交渉を主とする浅川村では文献が少なく、後ろめたい過去の出来事が消滅する傾向にある。強くなって小鳥お化け。また小鳥お化けかよ。もう結局なんだろう、これ小鳥お化けのフラグが半端じゃないよね。小神さんももういいよ、わかるよ。霊媒師みたいな感じでしょ。はいはい、何なんだろうこれ。ほんとすげえ読まされるなこのゲーム。あれか、なんかゲームプレイ時間2時間って書いてあったけどさ、うち半分ぐらい読んでる時間でしょこれ。そんなフラグが立って仕方がないね。さあ来たよ。ここも初めての部屋じゃない。日記。私たちの可愛い孫、元気にすくすく育っておくれ。見えずとも愛している。孫はあの子と仲が良かった。あの子も孫と接していると笑顔になった。これいいはいいことなのかどうなのかと話し合いになったが、きっといいことになるようにと私たちは祈りを捧げるだけだ。結局あの子たちが約束をしてしまった日だ。あの子は未だに犠牲になる気でいる。私たちは何も言えない。ただ祈りは途絶えてしまうというように。は？は？え？は？え？ほ？頭が痛い。そろそろ下に戻ろうかな。急に進展したな。下に戻ろう。ゴーゴーゴー。困るんだよ。こっちとしてもこれ以上村を大敗させるわけにもいかないんだよね。何？村の人だ。しかも嫌な役人。正直ね、来館者はいないんでしょ。存続させる意味はないと思うんだけどね。
君が一番わかるでしょう。ここが村にとって何の財産にもならないこと。村の発展のためには山を切り開くことが必要なんだよ。それにはこの資料館の存在がちっと問題でね。今と昔で違うんだよ。子供の失踪事件だって何年起こってないし、古い縛りにとらわれるなんて時代遅れだと思わないかい。小鳥お化けもお神さんも随分インチキ臭い話した。なんだね。君がそんなんだから今更ここには人が寄りつかないんだよ。なんだメモか。全く君と話すとこうだから。交渉には応じないつもりのようだが、今度村の会議でこの取り壊しの会議を取る決議を取るのは決まってるんだからな。あまり非科学的なことを広めるもんじゃないぞ。余計不気味がられて次の仕事が見つからなくなっても知らんがな。まあ君の場合はそれ以前の問題か。菅が切れたね。君は佐久間さんのところのお嬢さんじゃないか。いけないよ。君がこのところに入り浸ってちゃ。だから佐久間さんもこの案に賛成してくれないんだから。死ねえこのたぬきじじい。なんだあれは。失礼な娘だ。今度あの家に文句言ってやる。失礼なのはあなただと思いますけど。なんだね君は。見かけない顔だが、私はこの資料館の持ち主だった神崎圭一郎の孫です。孫？神崎氏に血縁者など。私がそうです。私が血縁者である限り、この資料館の権利などについて私に決定権があります。なのであまり好き勝手なこと言わないでください。君みたいな若い娘が相続者、母よしなさい。見たところ君は都会の子だろう。こんな屋敷は村に渡しなさい。君の手に余る。もちろん買い取りだって視野に入れているよ。ね、みんな切れてるね。お引き取りください。だこれだから臆病者は。忌々しい伝承など鼻くそみたいなものだ。それがわからないとは今日のところはしまいとするよ。だってさ、ごめんなさい勝手なこと言って。本気じゃないから気にしないですよさん。ただ佐久間ちゃんと同じようになんだかすごい腹立ったって。うん、ありがとう。夕飯食べる？あの黒焦げの料理ですか？菅原さんの料理炭の味だった。でも完食できた。今度は作らせてもらおうね。ツンデレだよね。よし。なんか急にさ、このさ、菅さんとのさ、あのなんだろう、菅さんとの生活が始まったよね。そういうゲームになってきた。ん？望月巡査。佐久間はいないか。佐久間君、佐久間はまだ家にも帰ってないらしくてな。今晩は雨が続けるらしく、このままじゃさすがに危険だ。でもそうか、ここから一度出て行ったんだな。すまないが、屋敷周辺と館内を捜索したいので鍵を貸してくれないか。消えたね。すまんな。もしよかったら君たちも協力してほしい。何かあったら俺に伝えてくれ。私も探さなきゃ。何もするな。いや探すよ。だって心配だし。ダメ。でもそんなわけにはいかないよ。なら森には入るな。やっぱりな。小鳥お化けの存在でかすぎる。お守り、これ青い石ネックレス出た。夜光石な。はい、つうわけでとりあえずこの枠終わるんで次枠行きます。はい、お疲れ様です。